意外だった？ああ、いや、そうでもない。あら、意外。それで？ちょっと聞きたいことがあるの。長門さんのことね。どう思ってる？どうって。人間はさ、よくやらなくて後悔するよりもやって後悔する方がいいって言うよね。これはどう思う？どう思うって、その聞き方だと朝倉の中では答えが出てるんじゃないのか。そうなの。現状を維持するだけでは自利品になることが分かってるなら、とりあえず何でもいいから変えてみようって思うのはごく自然なことでしょ。何が言いたいんだ、朝倉。あのね、このクラス展示どう思う？ああ、要するにあれか。こんなつまらんアンケート展示なんかとっととやめて、今からでもそれを変更したいってことか。どうして分かったの？なんとなくだ。だったら話は早いわ。クラスの有志を集めるだけでもいいから私に協力してくれない？わかった、協力する。本当？ありがとう。嬉しい。あなたが協力してくれたらきっとうまくいくわ。朝倉、水を差して悪いが、俺一人協力したところで多分何もできないぞ。そんなことないわ。発案者に協力者がいるってとても大事なのよ。どんなことも一人では非力だから。そういうもんかね。で、まずはどうするんだ？まずは北交際実行委員に会いに行くわ。黄緑さんっていう人よ。展示変更の許可をもらわないと。急ぎましょう。黄緑さんが帰ってしまったら大変よ。それもそうだな。うわっ！何それ？ああ、なんだろうな。そういうものを校内に持ち込むのはあんまり感心できないかな。ああ、そうだな。ほら、急ぎましょう。そういうことでしたら展示内容は変更していただいて結構ですよ。そんなに不思議そうな顔をなさらないでください。実行委員会の理念は北交際をみんなに楽しく過ごしてもらうことなんです。そのためにいくつかの規制を設けていますけど、それに違反しない限りは柔軟に対応しています。そうなんですか？それはそれで大変そうですね。楽しい北交際を作るためですから。もし今後も何かありましたら気軽に連絡してくださいね。これ私の名刺です。あ、どうも。じゃあ早速教室に戻って今後について話し合いましょう。ああ。準備は整ったわ。次は何をするかよね。ちょっと待て、今なんて言った？次は何をするかよね。まさかとは思うが、展示の代わりに何をするのか考えてないのか？ええ、だからこれから考えましょう。朝倉、お前って意外と行き当たりばったりの性格なんだな。仕方ないでしょ。だって長門さんたちの姿を見て初めて展示以外のものをしたいって思ったんだから。ね、何かいい案はない？文芸部の時もいろいろ案を出したんでしょ。そう言われてもな。役に立つかどうかは分からんが、こんなのはどうだ？ハムレット？
ああ、小本ってやつでな。高校演劇向けに簡単にしてあるらしい。ハムレット、ハムレット。あ、そうだ。ねえ、私が一人で200人にアンケートを取ったって話覚えてる？そりゃインパクトでかかったからな。そのアンケートの質問に関心はあるけど読んだことのない作家って項目があったんだけど、集計してみたらシェイクスピアがダントツで1位だったの。シェイクスピアね。多分だけどアンケートを取った前の週にテレビで放送された映画のせいじゃない？シェイクスピアが主人公だったから。でもそんなことはどうでもいいの。要はみんなシェイクスピアには関心があるというアンケート結果が得られたことが大事よ。そしてここにハムレットの本がある。つまりアンケート結果に基づき私たちのクラスはハムレットの朗読劇をすることにした。どう？自然な流れよね。いいんじゃないか。朗読劇いいと思うぞ。じゃあ決まりね。